どうもこんにちは、今回はおじキャン総集編最終回をお送りします。いろんな話が飛び出てくるおじキャンですが、今回はどんな話をしているでしょうか。それではどうぞ。お三人の関係っていうのはどうなんですか。元友達から、元友達、これはやけ、サバゲズつながり、うん、あー、サバゲズ、もうなんだかんだ顔見てから30年以上になるんじゃんね。まあ何年、もう8年近いぐらいじゃないですか。ヒマラヤでこれが 55% 引きになっちゃったって。あ、そうなんですか。もともと6000何本が3000ぐらいなんです。俺が言うて、あ、こんなんがあるよって言うて買いに行ってるんで、さすがに。いやいや、何も言ってないよ、何も言ってないよ。変態ゴールだいっていう話。あー、いや、あれもちょっと待ったよ。マジ早く立ててビールが飲みて。ダメだ。まあ待て、前期はしっかりと出た。え、出た。今日宿女、宿女じゃない、木娘が2人も3人も。木娘か。ほら、間違えた。ちょっと動揺してる。汗だくじゃん、ビール飲まんの死にそうな。喉が渇いた。じゃあ俺か、リーダーシップ、コロナで大変ですが、コロナの収束を願って乾杯。乾杯。乾杯。うん、元気がないな。いやー、うめえ、うめえ。なんて、おー、うまいかね。なんか本当に身にしみる今日。なんで昼からずっと設定しようと思うね。多分今までで一番飲むの遅いですよ。うんうん、だいたい秀樹だって12時ぐらいに始めちゃう時は。そうそう、下手したら午前中に乾杯が始まっちゃうけど。お茶買ってくるの絶対。ああ、そうだそうだ、ならあるけど。今何、ダジャレ。今どういう反応していいかちょっとわからなかったんだけど、ティーバッグならあるけど。おティーバッグ、バッグ、ティーバッグ飲みたくないね、ちょっと。ティーバッグ。揚げ足が。揚げ足。揚げ足取り。まあ、真ん中の足が上がらんけ。まあ、もうね。わ、始まった、ほら。始まりましたね。転んでもただ上筋。こんだけ開放的に飲んだのすげえ久しぶりですよ。多分3ヶ月ぶりぐらい。だって、自粛の時、家から全然だったよね。全然出なかった。きっちりだったもんね。2ヶ月半ぐらいですか。うん。ずっと家の中で撮影してたから、まあしんどかったっすもん。そりゃそうよね、ネタも大変だろうしね。2ヶ月半ぐらいキャンプ系やってなかったけど、やっぱりおじキャンが早くやってくれって人が結構いましたからね。あ、そうなんね。いや、マジいましたよ。おー、もの好きな人がいるよね。いや、いい感じにこのソーシャルディスタンスが取れてるって。ああ、今ね。2メートル離れなきゃいけない。1、2、3、たくさん。ブッシュマンか、お前は。コーラの瓶で。3以上数えられるの。ブッシュマンも30代以上じゃないと分かんないですからね、これ。いや、30代でもやばいだよ。40代か。30代は分かんないだろ。俺、小学校。だろ。俺、小学校ぐらいだよ。俺なんかたまに、あの、うちの奥さんと一緒にアニメ見たりとかするんですけど。この間つぶやいちゃったのがかわいそうだったね。いや、俺だけふふって笑う時があるんですよ。すげえ笑いたいんですけど、なんか。笑いたいっていう。この間なんだっけ、みくるちゃんが分かってたとかってつぶやいてなかったっけ。なんかのフィギュアで釣りをするっていう人がいたんですよ。で、まあいろんなフィギュアでやるんですけど、なぜか朝日奈みくるのフィギュアで、あの、確かバニーガールバージョンで、あの、文化祭バージョン、あれでやってたんですよ。まあそれ見たから、お、朝日奈みくるじゃんって言ったら、なんかすっごい目で見られた。もうゴミを見るよな。それをつぶやいて、ゴミを見る。どこの奥さんも一緒なんじゃない。いや、そんななんかやましいあれではないじゃないですか、そんなの。まあ ねああ、よかった、俺奥さんおらんで。今言ったイムジン島でっていうふうな、確かあったんだけど、いや、見てないからなんともごめんなさい。なんかそういうのがあるっていうのは、セブンシーズって名前だった。セブンシーズっていうのをなんかで見て、最近ミステリで泣かれっていうのがもう一つあるんですよ、今続いてるのが。それが
面白いんですよ。探しに俺結構花と夢の、まあ、あれが好きやね。出版社中あれが雑誌花と夢、あ、うん、面白いですよ ね。愛と誠じゃない、じゃないな古すぎなんか塩を塗りたくてやるやつすごい古すぎる古い LINE やってんすか。やるよ。 LINE してない大人今いないですよ。 LINE がメインじゃないですか。メッセージ、いやだから俺電話番号も多分知らないですもん。よし、この前教えてもらったやんけ。え、そうですね。あ、それも多分忘れてます。問題がまたちょっと問題が発生。え、マジで俺知ってました、ね、いや、この間確か川さん買ったっけ。いや、つかそもそも電話したことないですよね。ないね、電話したことはないけど。でも電話番号は交わした。いや、ないっす、ないっす。あるただ電話番号なんて久しぶりだもん。これだろ、ね、県外だ。あ、それです。なぜ君が知らない。マジですか。あ、じゃあここでかけても繋がらんのよね。登録しとくのやめとこっつって。おい、そうやブロックしたらいいんですかね。多分そうだね。それ住みようじゃって新品よ。それダイソン。ダイソンだ。ダイソンじゃない、ダイソンね。ただ一つ吸引力が変わらないやつ。地味にボケる途中。吸引力の変わらないバキュームってやつよ。みんながぼかしてる中でこれピーだわ。わえよね、あんた暗くなってるからって人のせいにせんでください。自分で自虐で言うのやつ。どのぐらい喋るか追っててみようか。おっとっだ誰のね。昨日が満月でしたっけ。昨日満月、星もだけど流れ星、ここのお父さん5回ぐらい見て、俺3回ぐらい見たんだけど一人も見てなかった人もいるし。え、本当です。あの葉っぱ蹴り、葉っぱ64。それは掛けだ。全然分からんかったです。答える俺ってすごいね。パッと出ましたね今。なんかやっぱ通じ合ってますよね。すげえ。そこの底で通じ合ってますね。底辺で通じ合ってる。底辺ごめんなさい。いそれごめんなさい。それはじゃあ面白かった今。ごめんなさい。こけるこけるちょっと。面白い。ちょっとかわすよこれ。うん、いや、はい、今の面白かった。ごめんなさい。皆さんどうも本当ありがとうございます。無事一周年。これでもらおう。ああ、ありがとうございます。おめでとうございます。コラボなかったらね、絶対なんかやりたかったんだけど ね。だって前の時に話してたね、1周年でなんかやりたいねって言ってたら、コロナでコロナになっちゃって。風が出てきたね。まあ、ただの寝袋なんですけど。はぁ、高いわ。いや、それでなんとかなるかなと思ったんですけど。ね、じゃあ寒いかなと。ネイチャーハイク。ハイク。中国製造って書いてある。正解です。お姉ちゃんがハイク。あ？ネイチャーハイク。誰そんなベタな。おっさんか。おっさんです。でも確かに寒いですね。風が出てきたけ寒いね。本当寒いですよね。我慢できんぐらいだもんこんな。パパ。そうやし。なんでおかしいよあんた。いや、それでおると思うよ、俺。長袖着ちゃったら寒ってこと思うのに。いや、俺も長袖でも寒いですもん。ね、半袖でもういいんだ。もうそろそろええ加減、お開きして布団に入らんと寒いんじゃねえ、これ。いや、布団入ってるじゃん。うん、これあったかい。やっぱりいるね。うん、一年中なんか乗せちゃった方がいいね。いや、いいっすね。いや、俺は絶対乗せてるもん。寝袋一枚は、あの薄いやつ、夏用のやつは一個絶対乗せてるから。でも、半袖は、信じらんないっす。そんな人がいるんですか。、ね、そこに平然とおるやつ。いらっしゃいませ。ありがとうございます。ありがとうございます。いえいえ、どうぞ。ビデオ見ましたけど、一番下の子がもうやる気満々です。やる気満々ですね、あれ。もう刺身出してる。どうしたら。いや、これ今から宴会ですよ。そうそう、2時になるんで、もう飲んでもいいでしょ。さっき乾杯しようか。すいません、君いつもフライングするよ。すいません、どうしてもいつも仕事が早いもんで。仕事早すぎる。仕事が早すぎるので。はい、乾杯。いただきます。乾杯。あー、おいしい。こんなもんがあるの。そうなんですよ。
うん。なるほど。ほら、これ食った後にキスしちゃいけんやつや。相手もいないくせに。いや、確かに。それを言っちゃおしめえな。いや、しかもなぜそこを気にするっていう。まあね。気にしなくていいものを気にする。人に会っちゃいけないとかじゃなくて、キスしちゃいけない。見てないな。今日だから来る前に YouTube で見てたのもその聖帝サウザーが死ぬところと、なんなんそれ、あとあの北斗の剣やねん、あと男塾の田沢がクコを言うところ、なんでそのマニアックな部分だけ見る。いやめっちゃ好きなんですよ。でもアニメと漫画じゃ違うんですよ、うん、漫画だと田沢がオスっつってクコを言って、うん、クコ88っつってなんかそこであのさすがじゃのうっていうギャグなんですけど、うん、アニメだとクク81ってちゃんと言うんですよ、うん、でダメだったんでしょうね、88って言ったら多分何かがあったんだろうね、多分何かがあったんでしょうね、うん、いや、あ、教育的にあれから子供を見た時に嘘を教えたらあれかもしれない、ね、でも男塾自体も教育的にどうかって話ですよね、まあ、まあ俺の空、空より偉いんじゃない、俺の空なぜ、武尊でしたっけ。おじゃどん、今日は、はい、はい、雨の中、ありがとうございます。いいです、はい、お世話になります、乾杯、乾杯、あ、美味しい、こんなの上品だね、美味しいですね。一杯多分600円ぐらいします、うん、もしくは1000円ぐらいする。一般庶民用のマンデあ、贅沢、美味しい、これも美味しかったよ、この下で貼ったんですよ、で、その下の流し台のところに貼っちゃったんですよ、グループ、あで、上映会が始まって、下でスタンドバイミーをずっと2時間見させられて、しかもちょっといい映画なのか、ちょっと嫌っすね。なんか、興味ない映画だったら別に無料上映だったら、無料上映絶妙なラインで、絶妙な、ね、ちょっと久しぶりに見たいなみたいな。ついつい最後どうなるのかなって。あ、ドローンが飛びよる、ほんまじゃん。今あれ農薬撒く仕事らしいですもんね、あれね。あれはね、無線士の資格がいる。無線の資格取らなきゃいけない。三角じゃダメなんですか。冷えた冷えた。あ、これ火の閉めたっけ。熱かかってるわけじゃないよ。熱かかってるじゃん。あ、そうか、あったかかったけ。しかしでもオムネバーナーもすごいね、これ大きい、もっともう少し、んオムニ、オムネじゃない。あの梅干しチャーハンが、梅干しチャーハン得意になったんですけど、いや、うまいんですよ。で、今日作ろうかなと思ったんですけど、でもさすがに中華鍋とか震えないなと思ってやめたんですよ。いや、持ってきてばよ、これだったら中華鍋先に言ってくれたらよかったのに。言ったら面白くないやろ。まあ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 、まあ、そういや前なんかやるとか中華鍋なんかいいよったよね。そうなんですよ、動画の中でね、はい、これもなんか中華鍋欲しいな、今度買ってみようかな。なんかいいっすよね、キャンプ場で中華鍋振るって、うん、風がやんだ。これあれじゃん、オウムが襲ってくるで、風上へ。風がやんだっけ。目を真っ赤にしたやつが、目を真っ赤にしたやつ。なんでみんな同じことをパッと頭するんですか。これは今ナウシカになっちゃったそのもんの大地が怒りで震えておる。そのもの青き衣をまといてこんち。いい写真を撮ったと、映え映えるやつ、インスタ用に、インスタ用にワインワインです、どうぞ撮ってやってください。撮ってどうか、はい、出た光の当て加減。こだわるな、こだわる。こだわるなという。でもレグ版、そういえば萩城がチョコレートもらったんですけど、ウイスキーボンボンなんですよ。なんで後で一番最後の締めぐらい、一番最後締めで、はい、締めのチョコレートボンボン、はい、すげえな。それとは別にあの抹茶ポッキーを買ってます。抹茶ポッキー、あ、抹茶ポッキー美味しそうだね。いや、そうでしょ、うん、と思ってすごい美味しそうだね、と思って買ってきましたんで。あの、酒飲んだ時ってなんか甘いもん食いたくなる。いや、めっちゃわかる。あれ何なんすかね、なんか串よね、甘い、めっちゃ甘いもん食いたくなる、食いたくなるんすよ、ね、それ以上にあのカップラーメン食べるから最後、そう、締めのラーメン食べるから。やっぱりあれは中華鍋が似合うよね。似合いますね。あ、いや、私チンさいねみたいな。
あれ、はい、あれ、いや俺マジで次中華鍋持ってこよう。チャーハンってこと。チャーハン、チャーハン行きます。あのチャーハン、ちょっともらっていい。チャーハン、あーどうぞどうぞ。すっぱうまいチャーハン。絶対うまいチャーハン。いや、すっぱうまいチャーハン。すっぱうまい。これあったらでも料理すぐ作れるね。いや、すぐ作れますよ。そこまでいったら大丈夫でしょう。豚だからよく火を通した方がとか思うけど。あ、まあじゃあ大きい方か。あ、これタフマルですか。のジュニア。おー、俺だけ大きい方の。俺初めて見た。タフマルの方も持っちゃるけど、思わずジュニア買ってしまったっていう。なんでその3つも言っても同じようなのがいる。俺でも牡蠣ってそんなに持ってないもん。しかも確実に血のこと言えないですよね。まあね。間違いなく言えないですよね。でも、いやでもこういう牡蠣はそんなに持ってないよ俺。俺でもカセットコンロ岩谷のやつって炙り屋に、焼き上手。持ってるか俺、そういう。焼き上手でしょ。炙り屋も持ってるもん。炙り屋さん、炙り屋だって俺キャプテンスナックのやつと2つあるし、網のやつ。なんで2つあるの。すげえこれ。ちょっと映え写真撮った。あ、俺も映え写真撮ったから。でも映り込むな。これが明るすぎるんだ。いや、それ暗すぎるから、届けたら。こんぐらい、こんぐらい、まだ。あ、早いね、ええ感じやね。こんなちゃんとポーズ撮っちゃうの、おめえ。ちゃんと清掃するからね。すごいね、うん。ちゃんと清掃しようか、じゃあ。いや、清掃せんでええから。怪しい人になるの。いや、怪しいになるじゃなくて。清掃が。それ清掃なの。清掃がそれって。いや、乱掃じゃないよ。今のは、放送決定だね。ちょっと一回。ちょっと待って、編集点取ってきますわ。置いておきます。ちょっとダメよ。俺でも多分声優さんですごい自分がガッときたのは本当さっきのバナナイカと、あ、小山真美さんか。あとはザワさん。あ、ザワさん、ザワさんは可愛いよね、声が。でもね、あれ一番最初のね、アニメ初期のね、すげえ棒読みだけ。ゼガペインっていうのがある。ゼガペイン、めっちゃめちゃそのまま棒読み、ダーッとセリフ棒読みだけ、めっちゃ棒読みよ。あのゼガペインっていうアニメが、あのサンライズの系列のロボットアニメがあるんだけど、もう棒読みマジっすか。いや、俺一番最初にザワさん見たのが、あのあれですよ、あのナデコ。あの頃はもう熟成されてる。バケの時はもうね、熟成されてるのに。それは俺以前の作品めっちゃ棒読み。もうゼガペインしかない。いや、俺本当はその、コロナとかなければ、ガンガンいろんなところに行きたかったんですけど、ね、車中泊だったら本当九州回ってもすごいいいと思うよ。今行かないんけえね。そうなんですよね。福岡だけ外したらいい。いや、一緒だよ。佐賀でも無理だよね。いや、俺だって広島すら行ってないですもん、ほとんど。大手を振っていけるのはやっぱ来年でしょうね。来年が、まあ、今年は無理だろうね。無理ですよね。いいよ。何が？もうええの？うん、じじぶっ壊す。いやいやいや、もう終わりって言ったじゃん。なんで？でも夜になるけ、これからカッパとかも出てくるけね、やめた方がいいと思う。なんで？怖えよ、カッパ。カッパ見えたことある？あるある。カッパ怖えんじゃけ。襲ってくるよ、めちゃめちゃ。ふーって。ちょっとビビった、ちょっと。カッパとさ、未確認生物、どっちが強い？お、ウーマが出た、ウーマ。ウーマだろうね。ああ、未確認が怖いね。どうしてもヒーバモンとか出てきたの？父ちゃん、昔の大手ってさ、どんな大手がたくさんおったの？えらいローカルでヒーバモンだった。ウデ女ってさ、ちょっと忘却の方だったっけ。なんか、遠い記憶を呼び起こされたような気がして。人を固めたりとかないの？でも涼しいよ、夏には。いや、夏は涼しいかもしれない。凍るんや、でも凍る。そうです、寒い。氷になる？うん、氷になる。でもさ、大体このおじさんがパッと喋ったら凍るからね、周りの人。うまいですね。なんか、双眼鏡の代わりになるやつある？双眼鏡の代わりはないな。潜望鏡ならお父さんができるよ。見てみよ。出た、エロ出た。ダメさん、あそこカップルもいるんですから。誰
そんな下ネタを見やす。ダメですよ、向こうが燃え上がったらどうするんですか。いや、燃え上がったガンダムになるよ、アフロが出てくる、アフロ行きまーすちょ、違う意味になるからやめてください。ひどすぎる、バチルダさーみたいな、ひどすぎる。ダメっすよ、アムロ行きますからのバチルダさんひどいっすよ。めっちゃ怒られますよ。怒られる、それは怒られる、これは怒られる、それ、れるそれガノタに怒られる。いや、だってなかなか来れんよ、お茶の暇じゃないんで。まあ、暇じゃあるけどね、うん、わやいよね、佐藤さん、うん、お前や、お母様が燃えるところだった。汚れるところだったね。いや違うよ、お母様が燃えるこっちって。え、お母様に燃える、お母様が燃える、それ言い方がやばい、感じが違います。燃えろなんじゃけこのおじさんたち。どうちゃん燃えろなんじゃけ。日本語ってあのちょっとねやばくなるよね。そうですね、漢字がちょっと変わっただけで全然違いますもんね。まあ人間がやばいじゃないですか。誰がや。それぞれのスマホがあった方がいいかもしれない。スマホ？スマホなんですよ。何ですか？コメント来たら分かんないんですよ、俺これでやってたら。あ、そういうことか。こっちで見、あ、見て。これ俺粒入れてたっけな、これ。おじキャン限定30分の夜。あ、本当だ。あ、今開始してますっていうんで。もう始まった。もう始まってる。あ、佐藤さんのアップが。しばちゃんのアップが。彼の力を待ってますって。出てる出てる。佐田さんの変な帽子と、ほら、多分今出てるはずです。今と。やっとるんそれ。今ね、いろんな人がね、うん、今から見てくれると思うから、うん、動画の配信中で僕とかも見てくれると思うし、動いてる動く。見えてると思うんです。なんかこんばんはとか、あ、こうやって出るんだ。こんばんはとかって。あ、どうもひろあつさんこんばんは。猫のさんこんばんは。あ、すごい。あ、こうやって出るんだ。わ、すごいね。ワインのアルパカ、まあ、いつもの焼酎、焼酎。このノリで行けばあれですけどね、なんか遠くとかも行けそうですけどね、このまま。ああ、行ける、このまま行けね。これを線にはね、あったかかったら全然問題ないよね。それこそなんか車と車でこうなんかタープみたいにやったらなんか、うん、できそうなんですよね。行けるね。うん、雨どいのところに。フックかなんかかけてね、キャプテンスタック出してるよね、あれを。俺一応持ってます。大丈夫、その時になったら立つよ。まあそうだろうね。時が来れば、時が来れば時が来れば立つ。ちょっとかっこいい風に、かっこいい風に言うたけど、それは不能なんじゃないのみたいな。そのうち大地に立つから。それガンダムだよ、ガンダム。またガンダムでやるの。下カップルホールケまたやるけど。ダメダメダメ。貸し切りだったらやるけど。大きな声で、マチルダさんとか言って。我々は今一人の英雄を失ったでしょ。そうそうそう。ガルマ。なぜだ。俺あの後帰ってから見ましたもん。見たんじゃんけ。演説覚えようと思ったけどちょっと長くて覚えられない。長い。悲しみを怒りに変えて飛べよ国民。えらい食ってくれよるけどうまいんじゃん。配線処理っていうことで片付けないと。なんだこれ。これ温かいですよ。もう終わったかい。温かいです。あ、じゃあ俺食べよう。うまいかどうか。俺もいただきます。うまいかどうかはうまいよ。この野郎。思い込みでなんとかなる。うまいかどうかはうまいよ。温め豆腐入ってる。佐藤さんとこんにゃくと。こんにゃくはでも佐藤さんが使ったやつだけ。じゃあ久しぶりに聞いたそれ。人肌にぬくめたやつを。あれかぶれるらしいよ。こんにゃくって。え、そうなんですか。こんにゃくでやったらかぶれるって。やったことあるんですか。いえ、聞いた話。かぶれるって。聞いた話風に予想って。いえ、違う。ほんまに。かぶれるんだって、ほんとに。あ、そうなんですか。あ、もうちょい。いやいや、こっちも一緒に味って。じゃないと、一酸化炭素中毒が。そう。3人、おっさんがこんなところ死んでたら、ちょっと。仲良く。仲良く。臭そう。手繋いで。臭そう。手を繋いで。手を繋いで。なんでそういう方向に。こういうシチュエーションっていう。ああ、なるほど。夏場謎を呼ぶやつ。そうも。名探偵コナン。体は子供、あそこは大人みたいな感じや。それ逆じゃない。あ、そうか。もう大人じゃないじゃろ、あそこは。大化処理。わや言うけさ、だぞ。いや、俺か。お前が言ったんじゃ。めんどくない。8、7、6、4、3、2、1、終了。難しいじゃん。
次はあのスープですね。おお、よう絞れよ。俺は端っこから端っこから絞れよ。ぐじぐじといきますから。ぐじぐじと絞れよ。で混ぜにあんた。いや、とりあえず入れてから考える。入れてから考えるわけやろ。変態。入れてから出さなきゃ、まず動かさなきゃとりあえず。ああ、いやいや、それでもできる可能性はあるよ。まあ、出てなきゃ大丈夫よ。いや。うん。なるほど。じゃあ、これいただきまーす。うまい、これ。おいしい、おいしい、うん。あ、うまい。あ、これおいしい。うまい、うまい、うまい。これ。いけるね、これ。うん。あ、ほんべ。すいません、ちょっと侮ってました。うまいです。あ、うめえ。ということで、3つに分けてお送りしたおじキャン総集編。今回で最終回となりますが、いかがだったでしょうか。今現在ですね、自粛中ということもあって、なかなかキャンプに出かけることもないですし、おじキャンもね、やっぱりすることがないんですけども、また緊急事態宣言が明けたらですね、キャンプにはちょうどいい季節になってると思いますので、またこういった機会を設けてですね、キャンプに出かけてみたいなと思ってます。おじキャン総集編3部作ご覧いただきましてありがとうございました。それでは。